皆さんどうもこんにちは、ダイダラです。ポケモンレジェンズアルセウス進めていきましょう。さあ今日はねサブクエ会やっていこうと思います。そういえば見てみんな、あのね落とし物を誰か届けてくれたの、ありがとうございます。ありがとうございます、葉月さん、ありがとうございます。サンキュー。これで俺のね、俺がちょっと病んでた時期がやっと終わるわさて今日なんですけど、サブ任務やっていこうと思うんですけど、その前にね最初にねのぼりさんから戦える人、新しく追加された人戦いたいと思います。ショーとムベさん戦ったから今日電ボクさん行こうか。のぼりさんはちょっと次回ぐらいに行こう。電ボク団長と戦おう。久しぶり電ボク団長で、ガラル伝来の鎧をまとったということは、すなわち真剣勝負やガラルの鎧なんだそれって行こうか。ソードシールドから持ってきた甲冑ですもんね、実質。行こうか。ゴロニャンゴロニャンゴロニャン。ってわけでは行きましょう。ポケノスケ相性最悪ピンチそうしよう、変えるか。ポケモン先生は取れるよな、さすがに。さてじゃあポケモンチェンジしましょうか。何がいいかな。ムキムテで行くか。ムキムテ、いやでも相性という以前に問題がやばい。てかうちのポケモンこまじ勝てねえ。ゴロニャンに勝てるポケモンがいねえ気がする。どうしようかな。シャドーボール打っとくか。で早技、いや早技からのってしてもやられてしまう、やられてしまうもう相性悪いな、もうほんと。どうしたらええんや。ゲンゲラ金出すか。地面読みでも岩草出されたらやられるしっていうことで考えると、やっぱクマエモンしかいねえんだよな。クマエモンレベル高いしできるマジ65かよ行こうか、頼むぞ。まあ大きさは勝ってるな、俺の勝ち。さあぶちかまして一撃粉砕してやればいいじゃないか。行きましょう。力技、まずは一体ぶちかまし、うん、特性なんかねえんだよこのゲームに。よし、オッケー。さあゴロニャ撃破。まずは一体ゴロニャ結構相性最悪だからね。次ヘラちゃん、ちょっとまずい。ノーマル入ってる。あ、まずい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 。インファイトやめろ。ミサイル針、おお全然いい。その技かわいい技きた。尖った破片が食い込んだ。なんか技が変わってる。次力技、何インファイトグー耐えろ。守りが減ってるから無理だった。くそきつなんだこいつマジふざけんだよ。どうしようかな。これ無機無敵倒せるか。弱ってる相手だったら、弱ってる相手だったらワンチャン倒せんな。行こうか。さあデビュー戦ちゃんとした戦いで使うのは初めてだ。無機無敵行こう。さて順番、まずはビルドアップ、ビルドアップしてからのブレードバトル行こう。まずはビルドアップ、筋トレタイム。でかくなれ親分になる親分ではなってないよし、向こう守りが下がってるからな、ここでかましてやるか。いけ力もさ、ブレイブバードセイ、ナイスだ。よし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 。反動で行って半分減ったんだけど体力。さあ次はウォーグル。電木さん5体いるなポケモン。さあオーロラウィング当たらなかったらキー。さあ2回行動されてしまったね。エアスラッシュ抜群。くぅ、無機無敵無敵無敵つらきんだよこれ。さてどうしようかな。じゃあ次闇落ち、闇落ちもデビューするか。そろそろ行くぜ闇落ち。さて行きましょうか。行こう。危険知恵波、知恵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 、連続斬り強いぜ。さあ尖った破片が食い込む。知恵知恵、もう一発行きましょうか。危険知恵波強いな。知恵波いいね。さあモグル撃破、いいぞ。さあ大剣技闇落ち、悪に落ちてしまった男、男じゃないな、いてえ。いやだ耐え切る強い。これこれこれ早技剣の前とかしダメだ。早技早技系、あーアクアジェットだったら2回打てる。早技アクアジェット行こう。早技アクアジェット、ちょっとでも少しでも与えようダメージを。アクアジェット全然効かねえ、勝ったこれはきついって。いやこれはもう行くしかねえな。叩き潰せ、いけ。力技危険知恵波、はい。いや勝ってこいつマジで。急所ナイス。じゃあ尖った破片が食い込む。急所だってあの火力だもんな。ギガパーンチいってくそー闇落ち敗北。よし、まあでも向こうはね破片のダメージ食らってるからな。さあここまでお膳立てしてくれたんだ。行こうか。ギンギラギン、君に決めた。電木さんとの戦いマジで真剣勝負だからな。本気で
本気でいい勝負するのが面白いよな。セイムホー、耐えるの？ギガインパクト、やばい、耐えるか、耐える、危ねえ、普通にきついけどこれ。さてビリビリ来てる、よし撃破、ナイス。今のはね、闇落ちの力だね。さらっとピクシー、フェアリー対決、フェアリーにはフェアリーをぶつけるんだよ。どうしようこれ安らしいしとくか、とりあえず一回安らしい。何する、積み技とかやめてよ。さあピクシー力技、なんだサイコキネシス、てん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 、痛い、くっそー、電木団長マジ強えな。さあラスト一撃、まあ俺の相棒だな、やっぱ小道寺しかいねえよラスト。バクノスケじゃないんだっていや小道寺、小道寺は今まで電木さんをボコボコにしてくれたエースだからな。よし、というわけで大勝利、強かったマジで電木団長。はい、というわけでありがとうございました。うん、さすが調査隊である、ポケモンのことをよく知っておる。ありがとうございます。経験値1万、1万もらった1万もらったけど、もらえてないのが4匹いるんだよなあ。調査隊としての仕事を結実させたかのような戦い方であるな。さらに精進せよ。さあ電木団長との戦い、ありがとうございました。くっそー、マジで電木団長に安定して勝てるようになりてえな、ほんと。よし、さあサブ任務やりましょうか。さあこれですね、悲しくそして美しく、花マスの島にて、末年から両手に釜を持ったポケモンを連れてきてほしいと頼まれた。両手に釜を持ったポケモンってさ、ストライクぐらいしか俺思いつかねえけど、ストライク持っていくか、とりあえず。はい、というわけで、黒曜の原野来ました。島、ここか。ここに行けばいいんだね。オッケーオッケー、行きましょうか、今から。遠いな。さあ、落とし物も拾って、は豪華猿いるな。ね、ここにあるやつもね、ちょっと知らない方々のね、落とし物もちゃんと拾ってあげましょう。優しいね。やっぱ、助け合いだからみんな、この世界は。俺も助かる、みんなも助かる。いいことですね。みんな落とし物拾うっていうのは。君は、からなくし、君のこと欲しい。よし。からなくし、めっちゃ転がっとるやん。その辺おるな、いっぱい。やべ。逃げるな。こら、ほら逃げるな。さて、そこだね。で、からなくし捕まえた数が増えました。ということで、おい、持ってきたよ、ストライク。親分ストライクだよ、ストライク。両手に釜を持ったポケモン連れてきてくれたみたいだね。早速見せてくれよ。出た。実にすごい切れ味のすごそうな釜だ。これならあっという間に終わるぞ。何？ん？見てごらん。この島には浜ナスの花が咲いてるだろう。浜ナスパークじゃねえ、ここって。僕はこの美しい花を一つ残らず刈り取らなければならない。なんで？これまで一人で花を刈り続けたんだけどね。ストライクが手伝ってくれたらきっと楽だろうなんて思ってたんだよ。ちょっと待って、なぜ花を？ん？妻に言われたんだ。浜ナスの花に囲まれて暮らしたいと思う。だから夢を叶えるためにここにある花を全部刈り取って彼女にプレゼントするんだ。ちょっと待って、それって？え？どういうこと？俺も分かってないけど、ここに引っ越したいじゃないの。そうか、そうだったのか。また僕はとんでもない勘違いを。種植えたらよくね？ねえ、ありがとう。君に会わなければ この島の花を全て刈り取ってしまうとこだった。うん、島の花の種を持ち帰って妻と一緒に育ててみるよ。じゃあねーっていう。悲しく、そして美しい種もらった。浜ナスパーク、確かになんか位置的にここら辺浜ナスパークっぽいよね。確かに浜ナスパークっていうのはダイヤモンドパークパールのね、リメイクで出てきた伝説のポケモンに会える場所です。さあ次ですね、52番、EV の進化先、その方が EV の進化について相談があるらしい、その方から詳しい話を聞こう、だって。行ってみようか。EV は俺もう、前回ね、大量発生でゲットしてるので、ね、たくさん持ってます。大丈夫です。さあ、ラーメン博士、とりあえず1匹だけ捕まえたわ。ねえ、あれ、2匹捕まえた気したけど、1匹逃げられたんか。はーい、ってわけで340円でした。1匹340円です、皆さん、ポケモン。どうですか？アルバイトやりますか、皆さん。命の危険がありますけど。1匹それぐらいしかもらえませんよ。さあヘラクロスは前から登録されてたな。これ投げ飛ばす剛力なりってっていうね、前回今回ポケモンバトルで戦った結果で埋まっていくね。ポケモン倒せ系のイベントはなんか村のいろんな人と戦ったらさ、なんか結構埋まるやつも一部ありそうだよね。なんか進化後のポケモンとかそれで埋めると良さそう。ちょっと待って、 EV の進化前先行く前に俺着替えたいんだよな。ちょっと着替えようぜ。
新しい服、なんかまた新商品入荷しましたと言ってたし。うわ、山賊の衣とかある、やば、俺はワルだぜ山賊、山賊だろ俺。よし着替えよう。来た、山賊ダイダラだ。足は忍びのやつが合ってるな。顔がちょっと微妙だな、なんかほっかむりだな。よし、さあ出てき、できてしまった。俺が怪盗ダイダラだ。いや山賊や、山賊ダイダラかっこよくね。山賊ダイダラ来たな。山賊、あーなんかおしゃれになった、おしゃれボーイです。ポケモンは全部俺が奪い取るロケットなんかよ。さあここだね。そのさん、どこじゃー、うおー、どこ行ってしまったんじゃー。聞いてくれ調査隊、ことぶきマヒンで仲を深めた EV がいなくなってしまった。昔やったサブクエの EV か。進化について相談したかったが、 EV がいなくなっては話にならない。 EV 探してくれ。行く先の心当たりだが、そういえば本部の本部で働く連中がよく EV の話してたな。まさか連れ去られた、いなくなった EV、 本部でなんかあったってこと。ちょ本部行ってみようか。でもさ、俺銀河団のこの本部でね、 EV 関係といったらブラッキーがさ、誰だっけ、サザンカさんだったっけ、どこにいたよね確か。ほらこれぐらいしか思いつか。ブワーで起きてる、前寝てたよな。ブワー、ブワーブワー EV、 え、なんじゃ EV ではないのか。どうやらここにはいなさそうじゃな。しかしそやつからなぜだか EV の面影を感じる。いやいやいや、しかしそんな、まさかブワーブブユー、え、なんじゃ腹すかしとるようじゃな。うん、ちょっとだい、こやつのためにことぶきマフィン作ってくれ。頬張る様子を見れば面影が気になる理由がわかるやも。ことぶきマフィン作ってきてって言われた。え、これサザンガさんのポケモンじゃないの。ねえミノさん、時空の先目を忘れ去られるでしょう。あれ、ねえちょっと待ってな。でも夏木進化だよね、 EV ブラッキーってめっちゃ懐いとるやん君にいいことやん。ことぶきマフィン俺作れるかな、材料あるかな。ことぶきマフィンありました、はい作りましょう。ことぶきマヒン、食べると状態異常が全回復する最強のやつ。結構作るのめんどくさいやつだよこれ。さあ持ってきましたよ、食べていいよ、ブイブイブイ、かわいいブブイユ。ほらことぶきマヒン1個分けてやってくれんか、どうぞ。はいいいよ、ダメですなわけないやろ、ほら食べな。ブワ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 、うおー、この頬張りよ、まさに EV の面影そのもの。もしや EV なのか、ブラッキー欲しい、ブブユブラ、うおー会いたかったぞイブイなんでことぶき村というかこの銀河団本部で寝てたやろ、結構長いこと寝てたで。まさか自力で進化するとは。そういえば石がなくても進化できると博士も話してたような。うんうむ、イブイのため用意した進化の石だが使い道がなくなったな。ねえお前さんに進呈したいがどれがいい、え、なんかくれるん、別にどれもいらんけどな。じゃあ雷の石ちょうだい、異常紹介に通い詰めて買い集めた貴重な石じゃ、ありがとうね。別にいらんねんけどな。ありがとう。3色の石結構余ってるからな。よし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 。お、おじいさん。どのような姿であっても、飯を頬張る EV は愛らしい。EV って名前なの、このブラッキー。ブユブユー。かわいい。やっぱ V ズってマジ天使だよな。さてじゃあ次のクエストですね。これですね、オクタンの炭、あーこれやりたかったクエストなんですよね。これオクタンの炭に新しい料理の可能性を感じる雪絵からオクタンの図鑑を見せてほしいと頼まれた、だって。これね、ここのね通りのこのお姉さんのクエストなんだけど、もう毎回通るたびにね、うーんどうかしら違うかしらみたいな感じで言ってて悩んでて、俺もう気に病んでたんだよ。だからね解決してあげたい。ていうことでオクタンのね図鑑を、ちょマスキッパはいいや、オクタンの図鑑をねちょっと埋めてお姉さんに見せてあげましょう。オクタの道中にゴーリキーもいたから捕まえとこうぜ、ゴーリキーのクエストやるために。ゴーリキー捕まえやすいや親分親分ゴーリキー一生でき捕まえれるけど、これ毎回通るたびにで、ギガトンボールペッて投げたら、でここにゴーリキーかワンリキーがいるんだけどね、今日はねワンリキーしかいないね、残念だ。さあこのワンリキーとかがいるところをねぐっとまっすぐ行くと、え、なんかあそこの岩、魚の尻尾みたいな岩してる。あ、そうそう、オクタンがいるんだよね、この先に。さあ、オクタン捕まえたことないんだよ、実を言うと俺。オクタン、多分、捕まえたことないよね、多分。未捕獲、ほら。なので、オクタン、ゲットしたいと思いまーす。レベル46、まあ、ぼちぼちだね。はい。さあ、背後から殴って、行きましょう、オクタン。
さあ、無機無敵、行くぞ。おっと、ちょっと待って、これはまずい、これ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 まずい、待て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 、これまずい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 、え、生きてる、生きてる。よかった、死んだかと思った俺今。ねえ、三本の矢、よし、三本の矢集まればなおよし、強し。不意をつかれて動けない、いいね、オクタン、その調子でいい、頼むぞ。さあ、これリーフブレード早技でいくか、やっつけちゃいそうな気する。抜群取って防御力ダウンしてる。リーフブレード、あ、やっつけちゃった、オクタン、まあいいや。さあ、オクタンやっつけた。まあまあまあ、オクタンはね、倒した数も埋まればなおよし。よしこちゃんです、死にそう俺。え、オクタン一匹しかいねえけど、これここからオクタン出てこない、これからオクタン、オクタンが飛び出してきたない、いや違う、ゴロンやった。違ったわ。ちょ、他にね、なんか、オクタン湧くとこねえかなって探してるんだけど、親分トリトドンいるから捕まえるか、俺持ってねえし、多分。親分。あ、やべ、見つかった。さあ、勝負と行こうぜ、トリトドン。不意をつくんだ。強っ。61やで、レベル。まあ、リーフブレードやな。4倍か、大丈夫かな。いや、耐えるよーい、強いよーい、耐えるよーい、強いよーい、自己再生はずるいよーい。それずるいだろ、自己再生は。不意つかれたんだから、不意つかれたまま殴られといてよ。さあ、リーフブレードゾワーイ、強い。さあ、これでボール投げましょうか、ハイパーボール。うわー、トリトドンってね、ぶっちゃけ特性がなくなったからちょっと弱くなったよな、ほんと。呼び水っていうめちゃくちゃ強いやつ持ってたのに。はーい、よし。さあ、トリトドン2匹目ですね。まあ、とりあえずね、オクタンがどっかいねえか探そう。水の洞窟とかもちょっと見てえけどな。ねえ、よし、ちょ、まだ今度にしとこう、そこは。エンペルチュアー、エンペルドールやんけ。ちょっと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 エンペルトちゃんおったで、今エンペルトちゃん、あ、ゲットした、親分エンペルトだ、マジか、俺の台場の相棒やで。相棒おったで、相棒。待って、俺殺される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 、届せるがめっちゃ怖い、あいつ。あっ、いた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 、オクタンオクタンオクタンいた、エンペルトのね、いたところの海岸の地続き、マップ的に言うとね、ここ、信濃波浜の上の方にいたわ。よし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 。オクタンがよー、よし。ゲッ、あ、今見つかった。あ、出てきちゃった。ちょっと待って、見とこう。捕まえた数、親分を捕まえた数、破壊光線を見た数。結構見た数むずいな、これ。もう捕ま、倒すか、この子らは。はい。オクタン3匹しかいねえな、多分親分1匹、通常個体2匹っていう感じで、だって行ったり来たり繰り返してちょっとね、稼ぎましょうか。いや、でもエンペルといたのガチアチだよね、ガチアチね。え、はい、というわけでドドドンとね、埋まったポケモンはいるかな、ちょっと待ってね。トリトドン埋まったね、これだね。海の砂を、食べみ食くみ糧を得る、色の異なるトリトドン同士が出会うと激しい争いが始まる。へえ、東と西では仲悪いんだ。そしてジュナイパーね、あの溜まったね、翡翠の極寒に耐えうるため羽の芯に空気を含み防寒機能を有す、環境が進化に影響すると判明する。場所によってポケモンは違うんだよね。エンペルト熱いなぁ、台場の相棒だよ。これでダイヤモンドパールのさ、御三家親分3匹ともゲットしたね、俺。熱い。え、ドタイトスゲットしてたよね、俺、確か。ね、豪華猿もいるし。あ、待って、もう。またおるやん、金の玉の人。ちょうだい、金の玉。あたしの姿見てもどうしたらいなさそうだね。お松さん。さあ、お罰。いや、倒すとね、金の玉4つくれるんですよ。いい人ですよ。ね、ポケモン2匹しか持ってねえし、パッと倒します。さて、まずはサイドン。こっちはね、
どうしてくれようか。アクアテール当てていくか。アクアテール行こう。アクアテール、せい、尻尾トン。何に耐えよった、あいつ早技なんだ、地ならしい。行動が遅くなるんだ、こっちの。そしてステルスロック、もういやらしい技のオンパレードオブザイヤーじゃんこやつ。もう赤許さへん。アクアジェットや、いけ。闇討ち、ナイス、一匹やっつける。お松さんやっつけれるって強くね。いいね、俺も山賊スタイル、これかっこよい。さあ向こうゲンガー出してみた。これゲンガーもやっつけれるか、このまま。危険闇、危険知恵波で、危険闇落ちじゃないな危険闇落ちでやっつけれたら俺の勝ちやけど、行くしかねえな、これで。行け、危険落とせ、ドラ、よし、ナイス、ゲンガーやっつけた。やべ、闇落ちもう戦えるレベルはもう最上位。いいぞ、深くね、お疲れさ。よしよしよし、あーレベルもめっちゃ上がる、嬉しい、強くなってるぜ。俺の相棒、金の玉ちょうだい。これ毎回金の玉4つくれるんだったらマジで神イベントやけど、ここにいる人たち。うん、なんか落ちてる。金の玉、よし、いやいや、4万円確定イベントやん、これガチで熱すぎるだろ。4万円の人マジありがとう。一生4万円くれよ、一生4万円。あそこにあんな お姉さんいたっけ前から。あ、やば、見つかっちゃった。いたちらほら、さっきからなんか奥の方にね、炎見えてんだよなあとでほら、あそこにも見えてる、ちらほら見えてんだよな、さっきからで、取りに行かなきゃなーっていつも思ってます。いやいや、闇カラスにやられたんだけど、許せねえ。よし、さあ闇カラスやっつけて、ちょっとあの炎取りに行くか、せっかくだし。さあ、オクターン、とりあえずゲッテーす。このお姉さん何、このお姉さん、はい、どちら様ですか、あなた。ミオさん、あ、ミオさんってあれ、あ、これあれやん、なんか別のクエストや、探しに来てくれたんですねっていうこれ別のサブクエや。ワンリキに投げ飛ばされて、そのまま海に真っ逆さま、騎士まで泳げなくなって帰れないんですが、お願いして送ってくれませんか。いやそこやん、騎士まあでもこの世界の人たち、ちょっとした川泳げないからな。ダイヤルさん、ありがとうございます。お礼は群れなんでさせてください。偉大島ってすごいですね、人を乗せてスイスイ泳ぐ姿見惚れちゃいましたよ。これ、ね、なんかやっちゃったで、サブクエスト、ラッキー。これね、ガチグマ使って探すっていうイベントだったんだけど、あれめっちゃむずいんだよ、あのイベント。それが終わって俺的にはね、最大級ラッキーですね、ほんと。よし、さあ青い方のとりあえずゲットしておきましょうか。うわひょー、ありがとう。あ、なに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 、触れるのです。よし、あと17個。さあ、あそこの上にもあるね、あれも取ろうか。はい、さっき見てたやつ、これね。はい、さあこれで残り16個、まだまだ終わらない。ちょっと待って、また炎見っけたからやっとっとこうぜ大事、こういうの大事。あのセンターにオクタンがいる。オクタン2匹捕まえよう。これで奪わねえかな、ずかん親分捕まえたし。さあラベン博士、お願いします。今回捕まえたよ、結構。またゴーリキーとね通り魔ゴーリキーして、オクタン3匹全部捕まえました。これ毎回やらなきゃいけないから、オクタンって結構めんどくさいかもしれないね、クエスト。はい、というわけで、あ、ヌメロゴンね、終わったね。金属の殻の誤字を操る孤独をね、歌い、執念深く薄いたものから己を離れると怒り狂う。あれ見たことあったわ、これ。これだ、大剣気。非常なる気質と多し筋を有す。怒涛の連撃は、ね、千獣馬なんて読むこれのごとし。翡翠にて進化せし、軽うなる姿だっていう。怖い。悪に闇落ちしてるからね、貫禄ポケモンってなってる。そして、終わったぞー、オクタン噴射ポケモン。口より、水を口より噴射する姿は同じだが、姿はあまりにも違うゆえ、長き間鉄砲魚の進化と信じられずっていうね。誰が思うねし、この子がそうやって、おかしいやろほんま。はーい、というわけで、報告しましょうか。さあこれでね、オクタンのやつと、あの迷子のミオちゃんのやつが終わるかな。2つ終わる、一気に進むで。さあ報告しようぜ、これご飯どころだからな。ご飯屋さん、ムベさんどっちが儲かってんだろう。オクタンの調査が完了したんだって、早速教えてちょうだい。はい、オクタンの炭、すごい鉄砲の進化だよこれって。
え、ちょいと本当かい。オクタンと進化する前の鉄砲を、姿形が違いすぎるじゃないのさ。まあ毒はなさそうだし、食べても問題なさそうだね。早速すり集めて試作しないとねっていう。新しい漬物が完成したら食べてくれよっていう。漬物俺あんま好きじゃねえんだよ、ごめん。でもできたらちょうだいね、キエちゃん。オクタンの炭でどんな料理作ろうかしらね。創作意欲かきたてられるわっていうね。うまそうだよな。こっちが多分一般市民向けの店で、ムベさんがあれだね、そういや、あの銀河団専用の店だね、そういや。さあ報告もしちゃおうか。うっす。あやふみ、お前の妹マジ迷子やばいぞ。ねえ、ミオが無事帰ってきた。ありがとうありがとう。君に頼んでよかった。噂にたかるのすごいやつだぜ。ガチグマは大したポケモンだね。川を越え、海を越え、匂いでたどるなんて、まあ偶然やけど今のは。いつかポケモンに心許せる日が来たら、ガチグマのように探し物上手なポケモンと暮らしたいな。さあ迷子の警備隊で海岸へ。もうやだあかんねえ、ほんま。妹ミオちゃん、落とし物を捜索したのに自分が捜索される、いつものことやからな。これ絶対また別のところで迷ってんだよあの子、ほんま。ん、一回外出たらまたね、奥田の隅のお店の人がね、ゆ、あ、ゆきえちゃんだ。何、また何かあったの。一室目でのおかげで究極の漬物レシピを言いついたんだ。知りたいだろ。ああ、何漬物なら、レシピを教える代わりに材料集め手伝ってくれ。ゴリゴリ身になるコロコロ豆、キングリーフ2つずつだよっていう。なあこれはもう持ってるから、じゃあ私であげよう。じゃあさあゆきえちゃん持ってきたよ。ゆきえちゃん、へい、あげよう。おい、2つずつ作るかい。うちお願いします。あれ、ダイダルはゴリゴリミネラルを2つ渡した。で、2つ渡した、いろいろ渡した。さて、砂浜、大根は用意してあるからね。大根は自分で用意してねえな。さあ、どんなもんができるのか。おいしい？さあ、仕上げ、壺の上に石粒でを乗せて完成だ。なんだなんだなんだ、一体？え？進化したで、ね、ゴローン。石粒の姿が変わった。噂の進化手扱い、でかいな。漬物はいい感じになったんじゃね、重いし。どうだ、私の想像してた倍も美味しい。まさに究極の漬物2倍漬け。ポケモンの力を借りれば料理の可能性はどんどん広がる。これはあんたのおかげで、ありがとう。やったぜ、ポケモンのおかげでいろんなことができてる。2倍漬けだって。ブルルルルン、いい子だね。ポケモンが進化したことで私の漬物レシピも進化したわ、だって。なんでもありかよ。ちなみにこの銀河団の中でもまたクエスト発生したんですよ。ね、絶対迷子やろ、またこれもう分かっとるで俺。ほらもうまた一体どこだよって。もうどこ、次僕が困ってると決まって君が現れる。ミオを探してくれよ。妹のミオが今度は天眼の山麓へ。仕事で出た日帰ってこないんだ。で、ガチ側の君ならミオを見つけられるよ。ミオの愛用の手ぬぐいの匂い、手がかりに探してくれよっていう。またこれかよ。まあこれは今度やな。サブ任務69。いやでもサブ任務結構ね、もう今終わったんですよ、実を言うと。見てください、皆様。ドンと、まだこんだけあるんだけど、ね、終わったやつリスト、下から見ると、ほら、もう、1234ってもう、めっちゃ終わってんのよ、序盤。もう半分、53までは全部終わったっていう。やばいよ、ほぼ。20何のあれはあるけどさ、これはあるけど。20何だって、これは22番のこれな。だいぶ終わったの。やばいっしょ。もう、ポケモンマスターです、僕は。はい。というわけで、今回ここまでにしましょうか。さて、今回サブ任務、またたくさんやってみました。図鑑もね、今回たくさん埋まったり。ダイパのね、新大地方の御三家3匹も捕まえられたりとか、もうなかなか熱々の回でしたね。最高だった。はい。というわけで次回、また、メインクエスト、プレートの旅に戻りたいと思います。次回プレート、どんな冒険が待ってるのかお楽しみに。それではまた次回の動画でお会いしましょう。おつぱよ。